皆さんおはようございます。ゴスペルアワー人生の証のお時間です。この番組は皆さんが一日のスタートから祝福に満ちた良い一日になるように、恵みあふれる聖書の言葉によって人生の問題から救われた体験談をゴスペルソングとともにお送りする時間です。さあ今日も皆様がいい仕事ができますように、平和に満ちた一日でありますように。この朝のひととき、ゴスペルアワーを聞きながらお仕事の準備をしましょう。あなたの人生に輝きを、たくさんの仲間に出会える場所、人生の喜びを発見できる場所、それがベタニアチャーチです。苦しんでいる人、悩んでいる人、一度訪れてみてください。 988-4782 沖縄ベタニアチャーチ。 NPO 法人プロミスキーパーズは、貧困な人、シングルマザーの生活支援を行っています。より良い社会を作るため、人々の絆を強くするため、私たちはゆいまーるの心で活動しています。弱者に愛の手を、 NPO 法人プロミスキーパーズ。ゴスペルアワー人生の証。ゴスペルアワー人生の証。ここからは証のお時間です。証とは、神様を通して癒された、救われた方々の体験談です。さあ、今日の証人のお話を聞いていきましょう。はじめまして、松尾大輔、53歳と申します。僕は関西空港の近くの大阪の泉佐野という町で生まれました。学校を卒業してからは、フォークリフトの営業、カバン屋の営業、最終的には親が技工所をしていたので、親父の下で営業の仕事をしていました。その会社が破綻してから人生が一転しました。親父は女に騙されて、創価学会に入ってしまいました。僕も行くところがなくなり、西成に行くしかないと思い、西成に行きました。僕はそこで露店をしていました。コピー商品の財布、服などを売っていました。道では覚醒剤が売られています。靴は片一方でも売られています。この町は日本で一番危険な町で、何でも手に入る町です。ある時、後輩が、大輔さん、一緒に大阪離れませんかと言われて、九州にやってきました。転々としているうちにお金がなくなり、福岡でホームレスをしていました。お金も底をつき、物もなくなり、ちょうど2月頃だったので、とても寒く、毛布も何もなく、そろそろ限界が来たなと、後輩と話していました。そこで、天理教、PL教、お寺だったら助けてくれると思い、片っ端から電話をして、近くのお寺も行ってみましたが、片っ端から断られて、途方に暮れていました。これは教会誌がないと思い、電話帳を調べ、片っ端から電話しました。何十件と電話しましたが、ほとんどの答えが警察に保護してもらってくださいでした。警察に保護してもらえるものやったら、とっくにやっているわと二人でブツブツ言っていました。20件近くにお話を聞いてくれた人が、福岡ベタニアチャーチの岡村牧師でした。こんな何も知らない僕たちを部屋まで借りてくれました。本当に感謝しています。そうこうしているうちに、沖縄にホームレスや困った人を受け入れてくれる施設があると言って、沖縄ベタニアチャーチの山内牧師を紹介してくれました。ある信徒の方から一冊の聖書をいただきました。聖書を読んでいるうちに、聖書の中の言葉で、神はどのような苦しみの時にも私たちを慰めてくださいます。こうして
私たちも自分自身の神から受ける慰めによって、どのような苦しみの中にいる人を慰めることができるのです。こんなどうしようもない僕でも神様は慰めてくださるんだなと思い、すごく嬉しかったです。どこかでやり直さないと思ったので、これがチャンスだと思い、2012年6月に受選しました。早いものでクリスチャンになって、この6月で6年目になります。その間、西成では悪いことはほとんどやってきた僕も、神様は進学校まで卒業させてくれて、就労ネットワークの B 型の支援もさせていただいています。今は古い服を脱ぎ捨て新しい服を着ています。神様は全く真逆の世界を与えてくれました。本当に神様には感謝しています。将来はお年寄りや体の不自由な障害を持っている方のお店ができ、行くところがないお年寄りの施設を作りたいです。本当に神様はこんな私たちにも夢と希望を与えてくださいます。皆もぜひ一度近くの教会に足を運んでください。きっと何かが変わります。こんな僕でも昔は悪の家族でいっぱいでしたけど、今では神の家族ができました。
の人生に輝きを。たくさんの仲間に出会える場所、人生の喜びを発見できる場所、それがベタニアチャーチです。苦しんでいる人、悩んでいる人、一度訪れてみてください。 988-4782 沖縄ベタニアチャーチ。ゴスペルアワー、人生の証。世界のベストセラー、聖書。それは神様からのあなたへのラブレターです。今日は聖書からこの言葉。マタイの福音書6章26節から28節。空の鳥を見なさい。種まきもせず、刈り入れもせず、蔵に納めることもしません。それでもあなた方の天の父は養っていてくださいます。あなた方はその鳥よりもずっと価値があるではありませんか。あなた方のうち誰が心配したからといって少しでも自分の命を伸ばすことができるでしょうか。なぜ着るもののことで心配するのですか。野の花がどうして育つのかよく考えなさい。働きもせず紡ぎもしません。アーメン。おはようございます。今日の聖書からのメッセージです。聖書は私たちに人生の生き方を示し、最高の人生を送るようにと導いてくれます。聖書の中ではよく自然の中にあるものを使って教えてくれますが、その中でも今日は空を飛ぶ鳥と綺麗な花を使って教えている箇所をご紹介します。さあ、皆さんは問題が起こった時にどうしていますか？おそらくは誰かに相談していることと思います。家族や友人、頼りになる先輩や上司、あるいは相談所に行っていることだと思います。または誰にも相談することができなくて、悶々とした日々を送っているかもしれませんね。あとは自分一人で解決を図ろうと、必死に動き回っている方もいるかもしれません。しかし、人生の問題というのは不思議なことで、解決しても解決しても次々と起こってくるのです。問題がない人はいませんし、問題がなくなるということもありません。お金持ちにはお金持ちの立場での問題があります。貧しい人には貧しい人なりの問題があります。会社を経営している社長は、また別の大きな問題があるでしょうし、政治家にも、その立場としての問題が常につきまとっています。結婚してもこれは変わらないんですね。結婚したら結婚したで夫婦のこと、子供のこと、マイホームを作る作らないなど、様々な問題を抱えて生きていくしか私たちはできないのです。さあ、そういった時に、クリスチャンはどうするのでしょうか。クリスチャンがこういった問題に対しての対応の仕方というのは、聖書を知らない方とはちょっと違うんですね。聖書を通し、その問題に向き合うことをするのです。そして、その聖書に書かれているイエス・キリストの教えを受け入れるのです。今日の聖書の箇所を見ると、面白い教えを受けます。一つ目、イエス様は空の鳥を見なさいと言っています。鳥というのは種まきもしない、一生懸命に働いてもいないということなんですね。もちろん刈り入れもしない、種をまかないから収穫がないということです。また蔵に納めることもしない、これは明日のための預金もしないという意味で考えるとわかりやすいと思います。これが空の鳥だというのです。しかし鳥はちゃんと食料を探してくるんです。なぜならイエス・キリストが養っているからだと言うんです。鳥さえ養うのだからよく考えてくださいね。あなた方は鳥よりも大切な人間ですよ。だから必ず私が大切な人のために養うから明日のことを心配しなさんな。とイエス・キリストは私たちに語りかけてくださってます。また別の例えで野の花を見なさいとも言っています。野の花は自分で働きもしない、
自分で綺麗に咲こうとか美しく見せようとかもしていません。紡ぎもしていません。でも化粧もしていないのにあんなに綺麗に咲いているでしょう。それは私が養っているからです。とイエス・キリストは言うのです。イエス・キリストは私たちに何を着るとか何を食べるとか心配するなと教えているのです。私たちクリスチャンは問題が起こると必ず一番にイエス・キリストに相談します。一番最初に話をするのがイエス・キリストなんですね。このことを普通は祈りと言います。祈ってイエス・キリストと共に問題を抱きかかえるのです。なぜならイエス・キリストは最高のカウンセラーなので、私たちの力となり、励ましとなり、正しい導きを教えてくれるからなんです。アーメン。祈ると問題はいつの間にか解決するのです。ですから私たちは問題をものともしないのです。もちろん問題に向かって努力もします。しかし、その問題に向かっていくのは私たち一人だけではなくて、私たちの助けとなってくれるイエス・キリストと一緒に向かっていく。そのような励ましや支え、私たちを導いてくれる素晴らしい知恵を持っているのがイエス・キリストなんですね。アーメン。このような素晴らしい力を持ったイエス・キリストと、あなたも友達になりませんか？あなたの悩みは解決されますよ。困っている人、苦しんでいる人、問題を抱えている人、イエス様は今すぐ私のところに来なさいと語りかけています。どうぞ教会に足を運んでください。私たちベタニアチャーチもいつでもあなたの連絡を待っています。
NPO 法人プロミスキーパーズは貧困な人、シングルマザーの生活支援を行っています。より良い社会を作るため、人々の絆を強くするため、私たちはゆいまーるの心で活動しています。弱者に愛の手を、 NPO 法人プロミスキーパーズ。ゴスペルアワー、人生の証はいかがでしたでしょうか。沖縄ベタニアチャーチは、あなたの心の悩み、耳鳴り、不眠症、原因不明の痛みなど肉体の病、依存症、統合失調症、金縛り、悪夢を見る、沢だかり生まれなどの霊的な問題の相談を受け付けています。これらの問題にはほぼ悪霊、サタンが関わっています。問題に悩まされている多くの人々が悪魔から解放される必要があります。私たちの教会では悪魔払いをやっています。病気や霊的な問題でお悩みの方は、毎週金曜日夜7時半から癒しの聖会を行っていますので、那覇市あけぼの 3-6-24 沖縄ベタニアチャーチまでお越しください。またベタニアチャーチでは毎週日曜日朝10時から礼拝を行っています。祈り会は毎週水曜日午後2時からと午後7時半から2回行っています。どなたでも参加できますので、ぜひいらしてください。沖縄ベタニアチャーチは那覇市あけぼの 3-6-24 電話番号098-988-4782 ファクシミリ 098-988-4787 メールアドレスは info@betania.jp で、質問や相談も受けたまわっていますので、お気軽にご連絡ください。ゴスペルアワー、人生の証は毎朝放送しています。また明日、同じ時間にお会いしましょう。